今回のフェスに参加するにあたり、スターリッシュ、カルテットナイトは共に着物風の衣装を用意してもらった。通常の着物や浴衣であれば着慣れているが、このような衣装は見た目は似ていても勝手が違うものだな。洋服のように動きやすいのは良いが、その分着崩れやすい。どう動けば映えるかもリハでしっかり確認しておきたいところだ。ん？一時、少しいいか。帯が少々緩んでいるように見える。これでよし。リハーサルの後には各自着こなしをチェックした方が良さそうだな。お前たちの声が歌っている間にもしっかりと届いていたぞ。盛り上がってくれているようで何よりだ。先ほどの曲はフェス用のアレンジということで、ダンスパートの振り付けも通常よりも激しいものになっている。パフォーマンスのすべてにスターリッシュの魂、ロックが込められている。驚いてくれたか？かっこいい。そう言ってもらえて安心した。荒々しいパフォーマンスもこのロックフェスに適しているということだな。この先はもっと激しい曲が続くぞ。お前たちも自由な気持ちで俺たちのロックに身を任せてくれ。